サイユスロー川はアメリカが衆国オレゴン周沿岸で太平洋に注ぐ長さ約110マイルの川。安福ア川流域の北とミラメットバレー南西の中央オレゴンコースと山脈に広がる流域面積は約773平方マイルである。固定地グローブよりおおよそ10マイル西のレーン群南西部の山々から始まる。むね西から北西の山々を流れ、 スイスホームを通り、フローレンスより太平洋へと流れる。漢字屋区間は上流26マイルである。サイユスロー族の居住地域の一部であり、後にはその名が付けられた。1860年までサイユスロー族は川沿いの村々に住んでいたがやハっのインディアン、居留地に強制移住させられ、彼らの家や畑、庭園。 村々は植民地開拓者の手により破壊され、奪われた。この川の谷はオレゴン州の木材生産地域の一つであり、下流域は採輸スロー国有林を通る。クーズベイ鉄道のクーズベイ線が狭く湾曲した谷沿いに架けられた多くの橋を越え、空島の旋海橋へと至る。この川は古くからキングサーモンや銀座家の産卵地となっている。 キングサーモンの個体数は豊富であるが、銀座家の個体数は1889年から1896年の間は平均20万9000匹だったのに対し、1990年から1995年の間ではわずか3000匹を上回るだけであった。川口域は広範な湿地に囲まれ、沿岸の渡り鳥の重要な生息地となっている。 オレゴン州西部の主要な支流の中でも数少ないダムによってせき止められていない川の一つであるフローレンスから見たサイエスロー川ありがとうございます。